また同じ計算をしてるの？時間がかかりすぐ。メモリが足りない。どうしよう。この問題、適当で解けない。プログラミングを学ぶ皆さん、こんな経験ありませんか？実はこれらの悩みを一気に解決するスーパーテクニックがあるんです。それが今日が紹介する動的計画法です。名前は少し堅苦しいですが、中身はとてもエレガントで実的。多くのトッププログラミングが愛用し、大企業の技術面接で品質するまさにアルゴリスム界のスーパースターと呼べる技術です。例えば、ナビゲーションアップルが採点ルートを瞬時に計算する方法、株取引の最適なタイミングを決めるアルゴリスム、ゲーム AI が最善の手を考える仕組み、これらすべてに動的計画法が使われています。今日はこの魔法のような技術を基礎からしっかり解説します。難しい知識は最小限に具体的な行動と分かりやすい例で誰でも理解できるようにお届けします。さあ、効率的なプログラミングへの第一歩へ踏み出しましょう。動的計画法とは、複雑な問題をより小さな部分問題に分解し、その答えを記号しておくことで効率的に解く手法です。3つの主要な目的。1、計算時間の削減。同じ計算を繰り返さない。2、メモリ使用の最適化。必要な結果だけを保存。3、最適解の効率的な発見。部分問題から組み立てる。動的計画法には2つの重要な概念があります。1、重複部分問題 overlapping subproblems。同じ部分問題が何度も現れる性質例、フィボナッチ数列では F3 が何度も改善されます。2、最適部分構想 Optimal Substructure。大きな問題の最適解が小さな部分問題の最適解から構成できる性質例、最短経路問題で A から C の最短路は A から B の最短路プラス B から C の最短路。再帰的アプローチ。フィボナッチ数を計算するメソッド。基本ケース。n が0か1なら n の回数。再帰的に fn-1 と fn-2 を計算。問題点。同じ計算を何度も繰り返しています。F5 の計算には F3 が2回、F2 が3回計算されます。時間計算量。N40 で約1兆回の計算。メモ化、トップダウンアプローチ。フィボナッチ数を計算するメソッド。基本ケースの処理。すでに計算済みかチェック。計算済みの値を返す。初めて計算する場合、メモ n、fib n-1 メモプラス fib n-1
n-2 fib n-2 メモ。計算結果を返す。改善点。計算結果を配列に保存。一度計算した値はメモに、一度計算した値はメモ N に拡張せ、一度計算した値はメモ N に拡張され、次回からは採用されます。時間計算量 N40 でも40回の計算だけ。ボトムアップ動的計画法。同じフィボナッチ数を計算するメソッド。基本ケースの処理。fn less than or equal 1 return n。ダイナミックプログラミングテーブルを作成。ここでアレイを作ります。int dp equal new int n プラス1。基本ケースを小規化。dp0 index equal 0 dp1 index equal 1。小さい問題から順に解決。ボトムトゥアップ。ここでフォーループがあります。線化式に従って計算。dpi equal dpi-1 プラス dpi-2。ディバッグ出力に最終結果を返す。ボトムアップの特徴。1、再起を使わない。スタックオブオフルを回避。2、計算順序が明確。3、すべての部分問題を計算する。また、同じ Optimized Implementation があります。普通のダイナミックプログラミングは配列を使いますが、この方法は3つの変数しか使いません。フィボナッチは前の2つさえ選べ計算できます。古いデータは捨てて新しいデータに更新していきます。ステップごとの解説。最初の2つを準備します。previous 2 equal 0 previous 1 equal 1。今の値を計算します。current equal previous 1 plus previous 2。次の計算のために値をスライドさせます。previous 2 equal previous 1 と previous 1 equal current。配列を使わないのでメモリをほとんど使いません。どれだけ大きな n を計算しても数学変数は3つだけです。再起を使わないのでスタックオーバーフルでプログラミングが止まる心配がありません。計算速度はダイナミックプログラミングと同じ早く無駄な計算の一切行いません。Staircase Problem。 N 段の階段があります。一度に1段または2段登ることができます。
頂上に行く方法は何通りありますか？なぜフィボナッチなのか？n 段目に使いには n-1 段目から一歩進むか n-2 段目から2歩進むかのどちらかしかありません。この問題も再起で解くと計算が重くなりますが、空間最適化したループを使えば一緒で解けます。単純再起の違い vs 動的計画法。計算効率、再起指数時間、ダイナミックプログラミング多動式時間、メモリ使用、再起、コールスタック使用、ダイナミックプログラミング、テーブル使用、計算方法、再起トップダウン、ダイナミックプログラミングボトムアップ、結果の採用、再起同じ計算を繰り返す、ダイナミックプログラミング計算結果を保存、採用、実世界での応用例、ナビゲーションシステム、最短経路探索、資源配分、プロジェクトスケジューリング、バイオインフォメティクス、DNA ハイレスアリメント、視線言語処理、文章ル自動計算、金融、都市ポートフォリオ最適化、ゲーム開発 AI の意思決定、動的計画法の問題、解決手順。ステップ1、問題分析。重複部分問題はあるんか？最適部分構想はあるんか？ステップ2、状態定義。DPI の意味を明確にする。例、DPI equal I1 段目に到達する方法の数。ステップ3、線化式の作成。状態間の見解を数式で表現。例、DPI equal DPI-1 プラス DPI-2。ステップ4、基本係数の設定。最小の問題の答えを設定。例、DP0 equal 1、DP1 equal 1。ステップ5、実装。ボトムアップまたは明確で実装。ステップ6、最適化。空間計算量を改善できるか。よくある動的計画法パターン。一次元ダイナミックプログラミング。例、フィボナッチ階段問題。DPI I 番目の状態。2、二次元ダイナミックプログラミング。例、ナプサック問題。編集距離。DPI J、2つのパラミータによる状態。3、空間ダイナミックプログラミング。例、行列連鎖定積。最適二分探索機。DPI J、空間 IJ の最適値。
4. Bit Dynamic Programming レイ巡回セラスマン問題 DP ビットマスク I 訪問状態と減災1まとめ動的計画法は賢い再起です。同じ計算の繰り返す結果を保存することで指数時間の問題を多動式時間で解くことができます。今日学んだことを復習して、ぜひ練習問題に挑戦してみてください。じゃあ、次のビデオで会いましょう。見てくれてありがとう。